やば、一応、まあ、今日会議で今週流れ確認するんで、もうちょっと待ってもらっていいですかね。止まってるんで、出ても大丈夫ですか。バレてないんで、うん、収録か配信かスケジュールはどうか聞いといて、で共有しといて。あ、はい、分かりました。いつも何時から。お疲れ様です。続き、お疲れです。はい、で今からちょっと僕不眠症で、ちょっと今睡眠系の障害的な感じを今持ってるんで、今からとりあえず睡眠外来に今から行ってきます。小指です。変な声でちょっと、とりあえず今からまた歩いて最寄り駅まで行って講談社に行ってきます。着きました。こんにちは。すそうだよ。いやちょっと今流してる動画は後日投稿予定なんで。あ、そうなの。音消してもらって。はい、で、まあ、まず着いたらもうすぐに昼ご飯を食べに行きます。大体もう講談社で一番最初に昼飯兼朝飯兼昼飯を食うって感じですね。行ってきます。はい、4時になったんで、4時からは別室で、劇作ゲームチャンネルの本編じゃない、劇作ゲームチャンネルの撮影をまやかさんとかけんと俺3人で行うんで、ここから別室に行って撮影をしてきます。撮影するときはいつもこれに着替えて撮影を行うっていう感じです。それでは行ってきます。なんか曇ってね。まあいいや、行ってきます。押したいんだろうな、それだ。なんかさ、いや、ここの袖の感じめちゃめちゃダサいもん、ここ。まあ、確かに。全部使っていいよ、あると V ロード。いや、今俺も使えねえなと思ってた。あ、出てました、自分の仕方とか。自分が仕方するっていう、どれだけ上乗せだから。じゃあ、次が同じところにいるんで、狙いで。出た、オーレ。監督、オーレだからね。いや、強い。いやー、まあまあいい。はい、とりあえず配信終わったんで、今は片付け、なんということで、まあ、今から片付けて帰る準備します。はい、カフキン君飲みかけのペットボトルを完全に捨て忘れていますね。完全に置いたままにしてます、あの野郎。マジ眠い。どうせ格変としかねし、髪の毛って人でいいや。自転車で行ってきます。誰もいない。ふぅ、音楽聴いてですか。いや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 、どう見ても編集してるでしょ。いや、ちょっと角度が悪いな、これは。ヘッドセットで編集気合入ってんな。イヤホンなくしたんだよ。なんか落としちゃったんだよ。え、普段もあれつけてたやつ、もしかして。あ、そうそうそう、 あれなんだ。 あ、結構ショックだね、じゃあ。いや、そうそう、だからあ、俺なんか編集用だけのやつかと思ってたわ。愛用してたやつ。愛用してた。消えた、なくしたって。それ普段じゃつけるしかないんだよ。うん。そう、だからヘッドセットを電車でつけててもおかしくないかなって、だから聞いたんだよ。ああ、なるほどね。そう、皆さんちょっとそれじゃあコメントお待ちしております。ちょっと俺今日大事な仕事あるから帰るわ。仕事ねえだろ。いやいやいや、あるんだよ、大事な仕事が。こっから Vlog とは真逆な行動するだけだ。ひどいひどい。いや、何するの。いや、わかるでしょ。いや、わかんない。今日発売されるんだよ。何を。いや、あれだよ、あれ。あれってわかんないっすか。いや、わかるよ。
わかんのかよ。自分の口からちゃんと言わないと。じゃあ、カッケンもじゃあそれ今日。いや、俺は直帰で家に帰るから。マックなんか行かないから。俺マック。マックっすか。マックのチキンバーガーなんか食べないから。食えよ。いやいや。あなたは食べちゃダメなんだよ。なんで ?3 週間我慢するとか言ってるけど。この分かれ道なんじゃないここ。我慢すれば多分、タバコと一緒だよ。いや、ほざいてやがるわ、こいつ。いやー、よっしゃ。やっと、やっと着きました。天国が俺を待ってる。行ってきます。やっとこの時期が来ました。俺の3週間の努力の賜物がやっとここで実を結ばれる。ついにやっと食える月見バーガー。そしてこっちが新発売濃厚とろり月見。いや、やっとですね、本当に。もう俺は本当になんでマックこんな行かないのってたまに来てたんですよ、コメント欄とか、なんか配信でマック行きましたって。もう俺は何回も答えましたよ、行ってないと。でしかもこれちゃんとカメラ界でもちゃんと一度も行ってございません。本当に良かった。よく耐えたよ、俺。ということで、もう俺、ちょっと我慢できないんで、もう食べていいっすか?もう。とりあえず開封。いや、ついに来ましたよ、月見バーガー。めっちゃ平べったくない?卵入ってるよね、これ。え?あ、入ってるわ。え?こんな。まあでもね、うん。まあ、味が良ければいいんで。こっちがちなみにと、あの、新発売のとろりチーズ月見の方ですね。食べよう、早く。間違えた、左首出しちゃった。いただきます。いや、マジで、あの、まやかさんと、あの、カフケンは月見バーガー食べないと、俺に宣言してきたんですよ。まあ、食べないっていうか、何がいいの、月見バーガーみたいな。あんたら間違ってんぞ、本当に。いや、マジで。これ食べないと損です。人生損してます、本当に。まやかさんとカフケン。今、君たちが今している過ちを絶対に早く理解してください。本当に早く食べた方がいいです。俺はもう今から堪能します。やばすぎ。ちょっと寝坊しました。12時半です、今。行ってきます。講談社。負けたか。お先に帰ります。お疲れです、はい、ということで、まあ、とりあえず家に帰ってきました。はい、で、まあ、今日もまたご飯は松屋です。とりあえず今日の夕飯こんな感じ。まあいつも通り厚切り豚焼肉定食なんですけど、ちょっと今日昼ご飯がちょっと重めだったんで、まあそういう時は大体納豆を食べるようにしてます。で、なんか一応不眠症なんで、バランス良くということで野菜、で、あと納豆もいいらしい。あと、前も言ったかもしれないけど、もう牛肉より豚肉を食べた方が一応いいよということなんで、一応これにしております。まあこれがただ単に好きっていうのもあるんだけどね。まあとりあえずまあこんな感じで。うまそう!めっちゃ。いただきます。はい、金曜日の1時ぐらいです。今日はとりあえずもう速攻で今から会社行って動画撮って動画編集して速攻で終わらせなきゃいけないんで、とりあえず今日は急ぎ目でやりたいと思います。それでは行ってきます。はい、まあとりあえず講談社着いたんで、パパッととりあえず動画撮影して、とりあえず編集そこからしたいと思います。部屋は一人だけです。あ、来た。ちょうど来た。これ、まあ、ロナウジーニョ左サイドいるんで、ロナウジーニョに出そうとして、こうやってやると。はい、今、編集が終わりました。とりあえず、こんな感じで、毎回サムネ、これ今サムネ作り終わったんで、最初になんか動画の編集したやつを、こんな感じのやつを、ここに、もうさっき貼ったんで、あとこのサムネイルとこの動画のやつ確認もらって今日は終わりっていう感じなんで、ここから確認してもらいます。よし、とりあえず帰ってきました。これで金曜終わりで、土日あと休むだけ。はい、今日の晩飯はこんな感じです。
はい、また松屋かよって思う人がいるかもしれないんですけど、ちょっと納豆と あの後ろにある卵が賞味期限今日までだったんで、納豆と卵をうまく使うんだったらもう松屋しかないなということで松屋にしました。ちょっとメニューは変えましたね。今日はあの牛焼肉定食にしたんで、あの豚厚切り豚焼肉定食ではない、ちょっと今日は牛肉にしました。普通にうまそうだねこれ。納豆いい、そして野菜、いや栄養抜群。いやなんか、いやマジか、なんかあの金曜日のなんか学校終わって次の日から休みの前にちょっとドラえもんとしんちゃんを見るってあの感覚じゃ今ないんだな。てかしんちゃんの声優が全然変わりすぎててマジで全然わかんなかったっす本当に。そして試合終了、無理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 、もうこれは食べないと無理、もうこれはこの負け方したらもうちょっと正直俺食べないともう収まんないっす。もうちょっと今日の負けが吹っ飛んだわ、よかった、めっちゃうまい。まあ、昨日本屋に本を買いに行ったと思うんですけど、でなんかそこでまあとにかく朝起きて30分ぐらい、体調あんまり良くない人はまず30分ほど朝散歩した方がいいよということで、ちょっと今日から朝散歩を始めようかなと思って、で今日から今歩いてます。そうなんかいろいろなんか朝散歩ってメリットしかないらしいんで、なんか本当は10時までにやった方がいいらしいんですけど、ちょっと僕起きれなかったんで、まあ、この時間からでもまあやらないよりはいいと思うんで、とりあえずやってるっていう感じです。とりあえずまあ30分間今から歩きます。とりあえずまあ今週も日曜日になったんで、とりあえずこんな感じで終わりたいなと思います。早いな本当に土日過ぎるの。まあ一応体重だけ測っときますかね一応。ちなみにまたうんこ出てないんだよね、マジで最悪。あーまあまあまあ、いやこれはまあぶっちゃけうんこ出せば60ぐらいにはいきますね。ワクチン2回目打ってから本気出すんで、いや俺マジでこれ思うんですけど、今 60.4、 これ全く運動してなくて 60.4 なんですよ。で食生活もまあそこまで、まあちょっとは気にするようになりましたけど、これ実はだから Vlog 始める前と比べたら3キロぐらい痩せてるんですよ実は。俺一つだけ変えたことあって、明らか俺冷蔵庫マジこれだけなんですけど、あポカリはちょっとワクチン打つ用で買ったんですけど、俺飲むのを全部水に変えたんですよ、ちょうどその Vlog 始めてちょっとぐらいから。ご飯食べる時も全部水にしたら一気に3キロ痩せましたね、これはマジ。いや本当になんかあのダイエット Vlog してるようでしてない俺が言うのもあれなんですけど、いや本当にでもそんな俺でも3キロ痩せたのはマジでこれ水、全部喉乾いた時に水飲むようにしてからなんですよ。前はなんかお茶とかなんか結構ジュースとかそういうの飲んでたら、でもマジで全部それを水に変えたら3キロ痩せてね、ちょっともしねちょっと楽して痩せたいよって人、ちょっとこれおすすめです。水に変えるのマジでおすすめなんで、っていう締めですね。ちょっとでもね、楽して痩せたいって人はやってみてください。とりあえずこんな感じで今週も Vlog 終わります。それではまた来週。じゃあね。